おはようございます。今日もやってます。寒いですからね、もう焚き火始めました。本当に井戸水ポンプがねおかしなってね、水が出なくなったんでね、もうこれまだ寒いにはね、まだ一段と凍結とは言わないですけどね、ちょっとこの修理をね、今日はね、電気屋さん呼ぶんですけどね、それをせないかんなとは思いますね。いろいろと次から次へとね起きますけど、これは田舎暮らしの仕方ないことですからね、今日もねやっていきたいと思います。